暴れん坊将軍。甲斐の国の府中甲府の城は文禄3年武田信玄の館跡に浅野長政によって築かれ、吉宗治世の頃は柳沢義里の居城となっていた。監督、平岡見物天神だ。老敵者め、それ。愚かなやつめ。監督。やはり甲府藩内に有識大事が起こっていると申すのか。はあ、城代家老平岡監物一派の祭りごとに不満を持つ若侍たちが藩政の改革を目指している様子。現にその一人が平岡を襲って切られるところを目撃いたしました。祭りごとへの不満とは？租税運上の値上げによる領民の暮らしの逼迫、これに尽きるようです。つまり若侍たちは百姓町人の味方というわけだな。それだけに城の重役たちも改革派の動きをつかむのに苦慮しております。上様、これは捨ておけませぬぞ。万一若侍と領民どもが結んでの一揆ともなりますれば。さよう。江戸へ向けての甲州街道の備えはあってなきがごとき状態となりましょう。よし、俺が甲府へ行こう。それはなりません。上様ご自身が行かれずとも。加納様、実は私以前から上様に甲府藩を幕府直轄領にしてはと申し上げていたのです。この際ご自身の目で藩内をご覧なされてはいかがかと。どうだ、じいも行かぬか。甲府から眺める富士は実に美しいそうだ。それでお前さん、私たちも一緒に甲府に行けるのかい？おお、そうだよ。お前新さんが行くっつんだからしょうがねえじゃねえか。もしだろ、新さんに万が一何かあったらお前大変だぞ。おい、おめえら明日出立だ。てめえら10年早いんだ。そう、留守番。しかし嬉しいやな。旅の先はあんめえぞ。経理には富士山に回ってよ。そこでも酒。富士山から港に出てよ。うめえ魚でまた酒だい。江戸っ子だってね。おいけけけけけけ。おたまに行ったら、どうしてお前たちはそう飲むことばっかり考えてるんだよ。そうよ、新さんのお供だっていうこと忘れちゃダメなのよ。ありがとうございます。かくて吉宗の一行は江戸を立ち、道中つつがなく甲府に近づいた。おお、上様。ああ。もし、そこのお武家様。私に用か？いえ、そちらの。
私の主人がぜひあなたとお話がしたいと。何の話だ？私にも分かりませんが、主人はよく占いをいたします。その窓からお顔を見てぜひお呼びしろと。面白そうじゃないですか。お隠居、行ってみましょう。まったく何にでも興味を持たれる子供みたいなお方じゃ。あなたはこの町に入ってはならない。闇を切る白羽、血しぶきを上げて倒れる若者、修羅の巷があなたを待っている。救う者はいないのか、この町を。あなたならできるかもしれない。ただし命に関わる危険もある。やはりゆかぬ方がよい。いや、俺は行くぞ。俺が救えるんならば行かねばな。頼もしいお方じゃ。なれば油断なく心して行かれるがよい。頼みますぞ。だいぶ厳しいな。事態が切迫しているようですな。待て、名を名乗れ。はい、江戸日本橋の呉服問屋伊勢屋五兵。伊勢屋の食客大沢重三郎、同じく徳田新之助。よし、甲府へ来た目的は？はい、良い水晶を求めにこれから身延へ参詣に参りまする。よし、通れ。隼人様。どうだ、剣持たちの様子は？はい、ネズモンドの案で今日から街道に洗いを組み、通行の旅人たちを戦議することになりました。隼人様たちの味方が甲府に入るのを防ぐためと思われます。くそー、大目付の考えそうなことだ。で、兵馬は？亡くなりました。今朝ご家老様のお指図で手を尽くしたのですが。ご家老などと言うな。あんな乾物は剣物でたくさんだ。はい。ご苦労だった。戻ってくれ。隼人様、いつまでこのようなことが続くのでしょうか。私は香織は早く隼人様のそばで暮らしとうございます。隼人様。剣持根津の一派を城から追い払い、藩政改革を成し遂げるまでは一人一人の幸せを求めることはできん。どこに行っていたの？申し訳ございません。稼ぎ身ゆえお薬を求めに。近頃は不穏な動きをする者たちが多い。無断で屋敷を出ることはならん。まあよかろう。ご政道に背く若侍たちもここ数日の命だ。それは本当でございますか？根津の命で領内各地に追っ手を送ることになったのだ。この甲府も間もなく穏やかな町に戻るだろう。すぐにお夕食の支度をいたします。いらっしゃいませ。江戸家老が城へ入ったのか？はい、藩主吉里公の遠縁にあたる柳沢立脇、国元の大事を聞いて駆けつけたようです。立脇も平岡剣持一派か？それはまだ。吉里はどうしてる？去年から病がちで藩政を平岡たちに任せ引きこもっておられます。よし、調べを続けてくれ。はい。裏だ、裏に回れ。
御嶽山へ向かう渓谷。現在の名称昇仙峡は当時はまだ道がなく訪ねる人もなかった。誰か来る。何？ハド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 。こっちだこっちだ。新さん、早く早く、ここなのよ。ほら、こっちよこっちよ。ほれほれ。ねえ、見て、ほら、すごいでし何言ってるかわからんぞ。おいしいよ。甘くうめえ。エビは食いませんよ。姉ちゃんも一緒に食べましょうや。ほら。さあ皆さん、もうどんどん食べてくれよ。レジはね、めぐみの頭にたっぷりもらってあるからね。レジさん、うめえけどこの種なんとかなんでもかね。ねえ、新さん、美味しいでしょう。うん、うまい。新さん、すいません、ちょっと。ひでえもんですな。新さん、甲府のお城のやり方、ここ半年ぐらいの間に年貢は倍ぐらいになったそうですよ。そうか。新さん、このブドウだってそうです。作った本人の口にはほとんど入らねえ。米だってそうですよ。ここの人たちはね、うどんを味噌で煮込んだほうとうとかいうやつが何よりのごちそうなんです。新さんはそれを承知でここへ来たんでしょう。お願いだ、甲府の人たちを助けてやってください。私はね、話を聞いて涙が出ました。分かった。できるだけやってみよう。あ、頭頭、狼さんの様子がおかしくなっちまったよ。なんだって。おい、遅い。どうした？あ、おい、ほら、酔っ払っちゃったみたいなんですよ。酒なんかどこにもないんですよ。あら、ちょっとお前さん、いい男だね。お前さんじゃないよ、お前。しっかりしなきゃダメじゃねえか。さえ、お前さん、あそこに行ったところにいい匂いのする水があったんだよ。それでちょっと顔がって飲んだらいい気持ちになっちまって。そしたらふーっとして毒じゃないでしょうね、お兄ちゃん。頭、毒だったらえれえことですよ。誰か毒消し持ってねえか。いや、それは猿酒だ。何？お前さん一体誰だい？俺の知り合いの占い師だ。よく当たるんだ。猿酒ってなんだ？猿のためた果物が自然に酒になるのだ。そうか。話に聞いてたけど、これが猿酒かい。冗談じゃねえや。たくもう猿の上前跳ねて酔っ払いやがってこれバカったりが。おかみさんらしいぜ。猿酒、おいおいおい。あ、いい匂いだ。新さんうめえよ。うわらうめえ。誰だ貴様。徳田新之助、貧乏旗本の三男坊だ。どうしてここへ来た？甲府藩改革の話を聞かせてもらおうと思ってな。なんだと？待て。俺は公儀の回し者でもなければあんたたちの敵でもない。その男に聞いてもらえばわかる。本当か、隼人？ああ、徳田さんがいなかったら俺の命はなかっただろう。あんたたちの主張が正しければ俺もぜひ力を貸したい。企てを聞かせてもらえないか。よかろう。隼人、いいのか？
見ず知らずの男に命を助けられた恩は重い。責めは俺が負う。行こうか。隼人。では平岡監物を倒せばあんたたちの望みは叶うというのか。大目付の根津門どもだ。この二人が領民を苦しめる元凶だ。その二人何のために年貢状を上げ金を貯めてるんだ。私腹を肥やすためだ。別れきった話ではない。では聞くが家老と大目付を倒して藩の政を誰に任せるつもりだ。藩公は病だが江戸家老がいる。柳沢立脇様なら俺たちの言い分を聞いてくださるはずだ。柳沢立脇は昨日の夜甲府城に入ったようだ。本当か。そりゃありがたい。これでいよいよ俺たちが立ち上がる時が来た。隼人様。香織ちゃん、ここへ来てはいけないとあれほど言ったではないか。お知らせしなくてはならないことがあります。この方は。心配するな。俺たちの味方だ。根津の配下があなた方を探して四方に散りました。十分気をつけてください。分かった。徳田さん、香織さんは平岡監物の屋敷に奉公している。なるほど。向こうの動きがすぐに伝わるというわけか。そうだ。俺と香織さんの中に気がついているのは俺たちの仲間だけだ。隼人様、では私これで。うん、待て。俺が送ろう。どうせ俺も里へ降りねばならん。ああ、気をつけてな。行こうか。滝沢隼人は先代の家老の忘れ形見なのか。そうです。領民からも慕われた立派なお方でした。それだけに隼人様は今のやり方が許せないのでしょう。その父親はもう死んだのか。はい。隼人様は承服なので滝沢家は告げなかったのです。お母様はどこかに生きておいでと聞きましたが。平岡監物はあんたを信じてるのか。はい。ですから根津の動きなどもよく聞かせてくださるのです。ただどうした。時折心の中まで見通すような目で私をご覧になるのです。私の正体を見破っているのではと恐ろしくなります。監物が家老職について何年になる。6年でしょうか。いつも領民の暮らしを考える良いご家老様でした。それがここ1年近くですっかり変わってしまったのです。そうか。一度会ってみたいもんだな。俺の動きを見張ってるようだな。どうだ、変わった気は出ているか。この町を救うことはやがては天下を救うことになる。ただし世俗の噂に惑わされぬように己の目、己の耳だけを信じなされ。分かった。ありがとう。エリンジは信玄公の墓所だ。戦国の英雄に線香を手向けてきた。あれは江戸家老の柳沢立脇です。才三殿。妙だな。栗には根津が待っているだけです。
肝心の平岡監物はいないのか？はい、あの男が張本人という話でしたが。すべては順調に進んでいるようだな。はい。監物様を憎む領民たちの声は日ごとに高まっております。たとえ若侍どもに切られたところで惜しむものはありますまい。御用金はどれほど溜まっておる？確かな数は申し上げられませんが5万両は間違いなく。よかろう。十分とは言えぬが足りぬこともあるまい。あとは藩公の気持ちです。毎日我々の考えに賛同いただけると。その心配はあるまい。父君の柳沢義康様は五代将軍綱吉公の寵愛を受けられ、将軍ご逝去の後甲府15万石の領主になられた。紀州藩よりの当代の将軍家に心を寄せるはずはあるまい。若侍どもの根城は突き止めてあろうな。いや、御嶽山への道のあたりと見当をつけておりますので、わざと探索を控えてあります。滝沢を助けたとかいう若い武士は？園部に命じて見かけ次第。すると平岡監物に全ての責めを負わせた上、若侍たちに成敗させようとしているというのか？はい、両人の話からはそのように聞こえました。けしからん。なんという汚いやり方じゃ。上様、病などと言ってはおられません。藩公にお会いになり何もかもお話になったらいかがでござりまする？いや、そうなれば甲府藩の内紛が公になる。できることなら何事もなく収めたいのだ。大目付が読んでいた手紙というのも気がかりですな。二人を操る者がいるとすればその真相も突き止めねばならんな。よし、俺は平岡監物に会ってこよう。徳田様。ほう、香りの知り人か。何の用だ？俺は徳田新之助、江戸の貧乏旗本の三男坊だ。身延山系の途中甲府に寄ったのだが、重税にあえぐ領民の声が高い。ご城代の考えを知りたいと思ってやってきた。それはご苦労なことだ。徳田殿とか言ったな。貴公、植木は好きか？これでなかなか手入れが面倒でな。葉が茂り花が咲き実はなっても時に幹に虫がついていることがある。その木を助けるには花も実も落とさねばならん。甲府藩が虫のついた木だというのか？察しがいいな。だが幹が枯れては花も実もおしまいだ。新しく生まれ変わるためには苦しんでもらわねばならん。わしはこのハサミだ。切られる身にとっては憎かろう。だが幹を枯らすわけにはいかんのだ。どれほど憎まれようと方針を変えるつもりはないというのだな。当たり前だ。虫退治もしなければならんのでな。若侍たちにはあったのか？
将来我が藩を背負って立つ者たちだ。無駄な血を流させたくはないのだ。どこかで見かけたことがある。どこかで。何？領内の警護が解かれたというのか？そうだ、見張りの武士たちもいない。あれほど厳しかった街道の行き来も今は自由になっているぞ。立脇様だ。江戸家老の柳沢立脇様が剣物と根津の企みを見抜いたに違いない。隼人、どうやら待ち望んでいた日が来たようだぞ。奸賊二人を切るのは今だ。隼人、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 今夜だ。今夜剣物と根津の屋敷を襲う。みんなそのつもりでしたかしろ。妙に慌ただしい雰囲気ですな。何かありそうだな。新さん、えらいことです。今夜領民たちは平岡剣物の屋敷へ押しかけると言っています。一揆を起こすというのか。まずいぞ。ことは表沙汰になり甲府藩はお取り潰しだ。頭、頼みがある。何ですか？町人は町人同士、頭が首謀者に会って説得してくれ。一揆をやめさせろと言うんですか？そうだ。誰かの書いた筋書きにみんな踊らされているようだ。領民たちの暮らしは必ず良くなる。だから引き受けてくれ。新さんがそう言うなら間違いねえでしょう。わかりました。やってみましょう。頼むぞ。へい。それじゃ。では今夜隼人様たちがご家老様を。そうだ。九分に間違いあるまい。それをあんたに抑えてもらいたいんだ。できるでしょうか。私に隼人様たちのお仲間はそれが自分たちの使命と考えておられます。女の私の言葉では止まりますまい。できなければ時を稼ぐだけでもよいのだ。やってみてくれ。甲府藩のために、あんたたち二人の幸せのためにだ。いいかお前さん方乗せられてるんだよ。今一気なんか起こしてみろ。それこそすぐと捕まってお前貼り付けだ。命を粗末にすんじゃねえ。じゃあどうすりゃいいんだ。このままじゃ俺たち上にいるな。そうだろ。どうせ死ぬんなら家老の道連れだ。そうだ。待つんだ。お前さん方を救うために今江戸から偉い人が来ていなさる。きっと暮らしは良くなるんだ。本当に良くなるのか。そんなこと信じられるか。そうだそうだ。聞けよ。俺もな江戸の火消しじゃちた名の知れためぐみの辰五郎だ。なんで甲州まで来てお前さん方に嘘つかなくちゃなんねえんだ。この俺が命かけるよな。息なんかやめろ。分かったな分かったな。待ってください。おい香織さんが。皆さん待ってください。香織さん、ちょうどよかった。剣物は屋敷にいるか？いいえ、お留守です。どこへ行った？わかりません。構わん。根津問答を先にやろう。それがいい。行こう。待ってください。あなた方は罠に誘われているのです。引けば命はありません。誰がそのようなことを言った？徳田様です。あなた方を止めろと言われました。よそ者の指図は受けん。そうだ、行こう。隼人、どうした？大きさが。いや、
急ぐぞ。いけない。やめてください。話せ。話しません。隼人様、あなたは私を捨てて死に行くのですか。俺は武士だ。武士ならば命を捨てねばならぬこともある。嫌です。私を一人にしては嫌。めめしいぞ隼人。急げ隼人。剣持殿。徳田殿か。やはり来られたな。この寺の住職とは心安い。座敷を借りるとしよう。剣持殿、そろそろ本当の話を聞かせてくれぬか。本当の話とは？とぼけるのはよせ。領民から過酷な年貢を取り立て恨みを買うのは貴公の本意ではあるまい。なぜ柳沢立脇根津門戸一味の企みに乗ったのだ。領民の恨みを貴公に向けあわよくば若侍に撃たせて藩の実権を握る。それに気づかなかった貴公でもあるまい。訳を聞かせてくれぬか。剣持殿。よし、言わねば俺が言おう。貴公、あの二人を操る黒幕の名が知りたかった。どうだ、違うか。その通りだ。だが徳田殿、その黒幕が尾張大納言と聞いたら貴公どうする？何？尾張大納言？そうだ。わしが疑いを抱いたのは1年前。ようやく柳沢立脇に宛てた尾張大納言の書状をこの目で見た。柳沢立脇一派が尾張と結べば甲州街道の備えはなきも同然。もし紀州藩より継がれた当代将軍家に不満を抱く大名どもが尾張を中心に手をつなぐとき、江戸は危ない。その陰謀を探り出すためにわしは領民の誹謗に耐えた。神道滅却すれば火もまた涼しとはエリンジの開戦国士が言い残したが、凡夫の身にはつらい毎日であったか。剣持殿、鍵腹を切ったな。剣持殿、もったいのございます。上様、ご無礼お許しくださらませ。気づいていたのか。はい。過ぐる正月の能の催しにてご尊顔も。この方ならば幕府の前途は安泰と。上様、お願いでございます。この命一つと引き換えに何とぞ甲府藩のご安堵を。天保永劫を愛しておりまする。どうか
どうか殿にお咎めだけ上様。分かった。安心いたせ。ありがとう。存じます。若侍たちが根津の屋敷を襲い、一人残らず捕らえられました。立脇はどうした？根津と共に八幡の森へ。大岡様、加納様も向かわれました。よし、行こう。根津様。ご家老、平岡監物が襟にじて自害したとのことです。そうか。奴も追い詰められていたと見えるが、これで面倒がなくなったわ。ただその場に徳田新之助と名乗る若侍がいたと申します。滝沢隼人を助けた例の男に違いありません。残るはその男だけだ。草の根分けても探し出して始末せい。わざわざ探すには及ばんぞ。証拠にもなくまた現れたの。甲府藩江戸家老の面前に立ちふさがるとは無礼であろう。無礼なのはその方であろう。このお方がわからぬか。八代将軍吉宗公であらせられるぞ。一度下がり下がりおろう。甲府藩江戸家老柳沢立脇、大目付根津門戸、その方たちは尾張家と結び幕府転覆を狙い、過酷な年貢にて軍資金を調達。企てを妨げし城代家老と若侍を死に追いやるとは何事だ。天下万民に成り代わり成敗いたすぞ。もはやこれまで。根津、皆の者、この旅の侍切れ、切って捨て。一歩たりとも領内より出してない。切れ切れ。柳沢立脇、根津門戸両名は病死と発表され、甲府藩の騒動は尾張大納言との一件を暴くことなく落着した。だが尾張からの書状は吉宗の手に握られ、尾張徳川家に対して密かに厳しくお給が据えられたことは言うまでもない。そして藩政改革に立ち上がった若侍たちはそれぞれ重要な役目に就くことになった。おお、徳田殿。徳田殿。あんたですか。剣持殿の墓参りか。はい。みんなそれぞれ藩の役職に就くことになりましたので、剣持様にお詫びとご報告に参りました。それだけか。祝言はどうなった？いや、それは
青葉の頃には式を挙げる運びとなったようです。それはよかった。剣持殿も草葉の陰で喜んでるだろう。はい、本当ならばお仲人でお願いするところでしたのに。うん、もっと喜んでくれる人がいるぞ。妙手殿だ。俺は二層殿の占い通り動いていただけだ。母上ではありませんか。間違いない。元服した私を残して仏門に入られた母上だ。母上。母に感謝しろ。あんたの母子のおかげで甲府藩は救われ、ひいては天下も救われたのだ。もったいないお言葉、恐れ入ります。お前たち生涯上様の、いいえ、徳田様のご恩を忘れてはいけないよ。はい。俺たちはここで待ってる。さあ、早く墓参りをしてこい。はい。香織さん、行こう。はい。では。知っていたのか、俺の正体を。はい。数日後、めぐみの一同は憧れの富士へ向かった。ほう。ご覧よ、綺麗だね。いやいや、近くで見ると随分でっけえ山だな、おい。本当ね。ああ、これからが楽しみだね。どんな美味しいものがどれだけ食べられるんだろうね、お前さん。まったくしょうがねえ。9時ばかりやってて。大概食うのもやめておいたらどうだい。いい加減に抑えたら。食べんのはいいが、猿酒はいけませんぜ。猿より赤くなっちまってよ。なんだよ、人のしくじる笑ったりして、お前たちなんかもう口聞かないからね。なんかおい、また膨れたい。行こう。藩主柳沢義里との見舞いを兼ねた対面を済ませた吉宗たちもめぐみの後を追うように甲府を後にした。吉宗が柳沢義里を大和の国郡山15万石に移し、甲府を幕府直轄領として甲府金番を置いたのは享保9年のことであった。この俺が選んだ道だ。たとえ茨の道だとて決して泣いたりはしないさ。負けてたまるか。ぐっと睨むこの目に血がたぎる。暴れん坊将軍山梨県ロケーション第2弾。この中へひとたび入ると土地の人でも出てこられないの。この山さえ越えりゃな、すぐ吉田塾だぞ。河口湖富士ビューホテルを本拠に富士山麓大ロケーション観光。樹海をさすらう男一匹武田のゴンパチ。信玄公の隠し金をめぐる悪との攻防。父を思う母と子。おっかさんはどう思ってるか知らないけど、私はもうあの人に振り回されるのはまっぴら。いつまでこんな暮らしを続けてるのさ。今度のは今まで見てたとばあらしや。
喧嘩のいざこざとはわけが違う。極道者のどうしようもない親父でほとんど家には寄りつかんそうではないか。そんなことをめさに言われる筋合いは。吉宗立つ若将軍吉宗の人情裁きの剣が舞う暴れん坊将軍男一匹喧嘩富士。どうぞお楽しみに。